はい、髪切ってきました。いや、もう疲れた。何もしてないけど。いや、疲れたな。なんか、おかしくないですか？いや、なんか、髪切ってきたってパーマかけてきたんですよ。で、これ何もつけてない状態らしいんですけど、どうなんだろうな。俺、これかっこいいとは思えないんだけど。しかもなんか、風に弱いし。すぐふわっとしちゃうし。まあ、あまりこれを気に入ってないんで、スタイリング剤っていうか、ジェルワックスみたいので、自分でセットしていくしかないのかなって感じはありますね。これがいいの？これで。え、これでいいの？俺はお任せにしたんだけど、俺は大体お任せなんだけど、いつも。まあ、こんな感じで仕上がりました。いいでしょう。はい。っていう感じですね。どんな感じ？ いや、今日、エンゲージのダウンロードコンテンツが、ルフレクロムとベロニカが配信なんで、それをちょっとルナでクリアして、ルナ強化して、ちょっとね、積んでたところをね、25章をね、片付けてやろうかなと思ってます。いや、まあだけど無理かもしれないね。結局敵がワンスが出てきて、処理落ちして、ブチられるんで、エラー起きちゃうんで。で、あとは、話すこと。なんかある？あ、そう、ボッチザロックのカフェ、コラボカフェ出てたらしくて、それ知るの昨日知って、ちょ、遅すぎて予約取れなかったんですよ。いや、もうショックだわ。ショックだよ、本当に。マジでショックだからね。で、テイクアウトの方だけ予約取りました。15日。なんかグッズ買っ、なんかこれ買っといてくれみたいな、あれば、LINE かなんかください。お使いします。お使い引き受けます。いや、テイクアウトはドリンクメニューだけなんで、ちょっとショックなんすよね。いや、まあいいんだ、いや、よくはねえな。いや、食いたかったな。マチュピチュ遺跡のミシシッピ川グランドキャニオンサンディエゴ盛り合わせってこれさ、もう作中再現じゃん。もういいな。ずるいわ。草を食べて生きていきますっていうティラミスっぽいやつもあるしさ、これいいな。ティラミスっぽいかティラミスなんだろうけど、抹茶ティラミスかな。まあ見せますか。こんな感じでね。いや、これ食いたかった、俺は。ボッチザロックカフェ行きたかったわ。まあ15日ちょっとテイクアウトだけ行ってきます。しかも17時半っていう遅いっていうね。マジかよ。そんな時間まで東京にいねえといけないのって。まあ池袋っすね。まあなんか大阪の方と名古屋の方でもやるらしいんですけど、それはじ、あの、池袋が終わった後っすね。まあそんな感じですね。あと話すことあるかな？の話。特にねえな。コメントも来てねえよ。来てる。あ、そう、なんかショートに。ポケカの島村で予約取れますよみたいなやつあげたんですけど、それがなんか著作権のなんか報告が来てて、一部再生できないみたいな感じで書いてありましたね。は？ YouTube で使えるものしか使ってねえぞと。YouTube に落ちてた素材しか使ってませんけどって。なんで YouTube さんでそれし、なんか、ダメだって言われないといけないんですかって。 まあ謎っすね。それか、なんか、転売ヤー嫌いか、転売ヤー側か分からんけど、この情報を広めたくないなとかっていう理由で、ブロックス、なんか、そういう申請来たのかな。侵害みたいな。これは消せ、みたいな。まあ、島村で予約取れるっていう情報がどれぐらい浸透してるのか分かんないんでね。ぶっちゃけ、まあどうでもいいっす。 まあとにかく、ね、
なんか著作権来てますよって話です。あとなんかある？特になし。ないってことにしよう。ないんだよ。では、じゃあ、だるいし、疲れたんだよな。花粉症きついんだよな。マジで。では。